皆さんこんにちは、石野花穂です。今回は筆が割れる原因とその対処法についてを解説していきたいと思います。で、どうしてこの動画を撮ろうと思ったかというと、先日日曜日にライブ配信したじゃないですか。あの時に1時間のライブの中で3回も筆が割れたんですけど、なんか対処法ないですかみたいなのを聞かれたんですよね。質問いただいた方以外にももっとたくさん筆が割れて悩んでる人が日本中にいるんじゃないかなっていう風に思って今日この動画を撮ります。で、私ライブ中に聞かれた時には自分が筆が割れるってことあんまり経験したことないんですよ。だからおそらくだけど太い毛が折れたりとかしてそこがパックリ割れちゃってんじゃないかなとか、割れた時には糸で巻くとかしたら治るんじゃないかなって想像でお答えしたんですよね。なのでその後ライブ配信終わった後にあれ想像で言っちゃったけどもしかしたら違う原因があるかもしれないしちゃんと調べようって思ったんですよ。で、私札幌の書道用品店、お世話になってるところがあるのでそこに行ってそこの社長がめちゃめちゃ詳しいんですよ。筆も墨も何でも知ってるのでその社長にすいません筆が割れるっていう悩みが YouTube でめちゃめちゃ届くんですけどこれ理由と対処法ないですかっていうふうに聞いてきました。したらその社長曰くおそらく原因はこの2つでしょっていうことで、教えていただいたので今日はそれを皆さんに共有したいと思います。筆が割れて悩んでる方はぜひ参考になさってみてください。まずですね、なんで筆が割れるのかっていうことをもう突き止めました。まず1つ目、墨汁使ってますっていうこと。あとは2つ目、根元まで全部下ろして使ってますっていうこと。これが原因で筆が割れるっていうことなんですね。どういうことかっていうと、墨汁を使ってる方でも根元まで下ろさないで3分の2とか半分とかしか下ろさないで使ってる方は筆が割れるっていう悩みとは無縁らしいです。原因としては墨が根元まで入っちゃって根元で固まってるんです。その墨液が。墨液って合成樹脂が入ってるものとかがあったりして合成樹脂分かりやすく言うとボンドみたいなもの接着剤みたいなものが墨液に混ざってる墨もたくさん販売されています。なのでそういった墨を使ってしまった場合にこの根元で固まってしまうと結構厄介らしくてそれが原因で割れちゃうそうなんですよ。合成樹脂が原因だからすった墨を使ってる方だったら筆が割れるっていう悩みとは無縁らしいんですよね。これは私も初めて知ってびっくりしたんですけど、あ、そうなんだ、墨液って確かに物によっては合成樹脂が入ってたりとかするからね、本当にボンドみたいな筆にとってはあんまり良くない化学的な物質が入ってたりするのでそういうのを使って筆を洗う時にしっかり洗ってあげてなかった場合に確かに根元で固まって割れるよなってなるほどなって感じですよね。で、墨液使ってる人だったら書いた時間の3倍をかけて普通は流水でこうダーって洗ったりとかしないと根元の中に入った墨はあんまり全部落ちてくれないらしいです。なので根元まで下ろして墨液を使ってる方がいたら結構しっかりめに洗わないといけないらしいです。YouTube でコメントいただいてる中であったのが丁寧に扱ってるつもりなんですけど洗うのもすごい丁寧にやってるつもりなんですけど割れちゃいました。多分私ここに原因があるんじゃないかなって思ったんですよ。丁寧に洗うって結構その半分までしか下ろしてなかったりとかするとこうふわふわふわって洗うだけで大丈夫なんですけど根元まで使ってる人だと丁寧に洗ったらこの中に入った墨落ちないですよね。なので墨が残ったまま乾燥してしまうことになる。そうすると筆が割れるみたいなことらしいのでおすすめの解決方法も教わってきました。何かっていうと例えばペットボトルでもいいんですけど私は今R1 のこれ瓶を使ってやりますね。こう洗濯バサミみたいなのを使ってここでね止めて穂先が下につかないようにしてこうやってつけとくといいよみたいな。そうすると中に入ったやつがこう降りてきてくれて大体の墨は落ちてくれるらしいのでプラスチック製のものだったら割とこの軸の方まで使っても大丈夫なんですけど竹製のものあるじゃないですか。竹製の筆これとかだと水につけちゃうと竹が割れちゃいます。なので毛の部分だけ浸かるように洗濯バサミで固定する。こうやると筆にとっても優しいしちゃんと洗えるなっていう感じですよね。あと他にもあるんです。これ私超びっくりしたの。そんな洗い方あるのって思ったんですけどちょっと紹介しようかな。はい、
例えば根元まで使った筆を洗いますっていう時に、ここの中に入った墨ってこうやってね、流水でこうやってやってるだけとかだとなかなか落ちてくれないから、私だったらこうトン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 って軽く叩く感じにしたら、こう中にね水がこう回ってくれてきっと落ちてくれるだろうみたいな感じで、いつもこうやってトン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 って叩いてたんですよ。まあ楽だし、こうやって私はいつも中に入った墨を落としてたんですけど、なんと社長曰く、みんな怖がって全然やんないんだけど、ここを持ってこうやって回してあげると中で固まった合成樹脂出てきてくれるよって言ってました。で、一回固まったやつでも多分丁寧にこうやってまた体温ぐらいのお湯とかで洗ってあげればちゃんと溶け出てくれるかもしれないっていう感じで、もしかしたら本当にそれでうまく溶け出てくれれば復活してくれるそうです。こう指4本で持ってこうぐるぐるぐるってこうやるんですって。で、結構その社長さんも言ってたけど、みんな怖がってやんないんだって。筆が傷むだとか、ここポロって取れそうとか毛が抜けそうとかって言って、だけど毛なんてそんな簡単に抜けないし、描いてる時の摩擦とかに摩耗に比べたらさ、こんなんやるぐらいどうってことないっていう話ですよ。で、私もそれは薄々感じてたことで、だから私こうやってトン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 って叩く様子とか、こうやって普通に YouTube でも配信してますけど、厳しい人とかだと筆が痛むとかって言うと思うんですよ。でも私の周りの先生みんなトントンしてるし、毛がそれで折れるとかないらしいです。まあ怖いかもしれないけど、こうやってやればちゃんと筆割れは復活できる可能性が高いということ。あとそれでも無理だったらやっぱ糸で巻くって言ってましたね。この根元のところを糸で巻いてあげれば、やっぱ割れたところ多少なりともこう閉じてくれるから復活できんじゃないのみたいなお話でした。まあ確かになって感じですよね。私も初めて知ることが多かったんで、なんか皆さんから質問いただいたおかげで私自身が勉強になりました。本当にみんなのおかげです。 YouTube 始めてよかった、本当に。羊毛、例えば1万6000円の筆買ったみたいな人いらっしゃったじゃないですか。その方とか多分これ系の筆使ってると思うんですよ。これ2万5000円だけどちょっと似てると思います。こんな感じだと想像しますね。で、新しい筆を墨液につけて描く場合なんですけど、これも根元で固まらないようにする、割れないようにする対策があるっぽいんですよ。びっくり。で、それが何かっていうと、じゃらーん、これすった墨で、擦った墨は最初にも言った通り固まらないっていうお話でしたよね。こうつけるじゃないですかね、こうやってつけて、このままもし乾いちゃったとしても簡単にほどけます。墨液じゃないから。墨液と擦った墨の違いっていうのは、その合成樹脂的なそのボンドみたいな化学的な原料が入っているか入っていないかみたいな感じで、これは絶対にボンド入ってないじゃないですか、擦った墨なので。なので固まったとしてもふさって本当に溶けてくれるように筆が洗えるんですよ。だから筆全く傷めることがない。一回この擦った墨でわざとコーティングしちゃうらしい。こうやってこう根元までこう使うじゃないですか。わざとこうやって根元の方まで墨を含ませんですよ。ててててててて、こんな感じで根元まで浸かりました。これを放置するんですよ。で、そうするともう乾くまで放置したらだいたい根元の方まで墨いきますから、適当に放置しときます。乾かす完全にわざと固めるんですよ。これ吊るしといたらいいと思いますね。そうして固まったものを洗う。ちょっと今もう前もってやったりとかしてないから、私も洗いますね。タタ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 ってで、一回そう固めてあげて、こうやって洗うとちょっと今もうっすら色残ったけど、これがコーティング作用ですって。こうやってコーティングしてあげることによって、この後墨液につけて根元までもし入って、もし残ってたとしてもその筆が割れるとかっていうことは防げるらしいんですよ。これびっくりですね。コーティングの役割をするから、墨液をつけても洗った時に全部落ちやすくなってるみたいな。私は社長から教わってそういう風な感じで捉えました。間違ってなければいいな。だけどそんな技があるなんて超びっくりじゃない。すごいなと思って。今後も何か皆さんから質問いただく中で、私も経験したことのないような悩みとか受けるかもしれないので、そういった時にはまたこうやって都度詳しい人に確認を取って配信していければなというふうに思ってるんですよね。まあ自分の
その YouTube ライブではあったんですけど、予想で答えちゃったことに関する反省点も含め今回動画を撮り直させていただきました。皆さん参考になりましたか？もしこれでいいね、分かった、参考になったみたいな感じだったら高評価ボタンをお願いしますでチャンネル登録まだの方で、うちのチャンネル65歳以上が4割ってライブ中に言ったけど6割の間違いだったで65歳以上の方でチャンネル登録まだの方は絶対登録してください。はい、以上です。バイバイ。